皆さんこんにちは、アストラル澤田です。よろしくお願いしまーす。ということでね、やっと届きましたよ、こちら。よいしょー。はい、これじゃ見えませんね。いきます。こちら、こちらです。 SH フィギュアーツプレミアムバンダイから、いつもねこれね、覚えて言えばいいの、ベジータ 24,000 の戦闘力でございます。マジで待った、すごく待った、マジかっこいい。本当にね、顔が全部いい。今回びっくりしましたよ。僕はちょっと早速開封していきたいと思います。いきますよ。せいせいせい、いやほー、おお、これちょっとやばくないですか。顔が 1,2,3,4 つと、スカウターが全部につけれるそうです。で、腕組みパーツもまあ従来のやつと違うみたいなんですけども、ちょっと開けてみていきたいと思います。やばい、ちょ興奮してきた。うわほほー、待って、やばくないですか。ちょっとめっちゃベジータ、このね、この初期のベジータってだいぶ前に売られてて、今プレネで約15,000から20,000ぐらいで売られてるんですよね。で、それはベジータが、地球に初めて来た時のその、サイヤ人襲来時のここの部分ね、この横の部分、ちょっとそこの部分がない、新しいそのナメック星に到着した後のベジータなんですね、これが。顔を変えていきました。今回一番ね、嬉しかったのがこちらですね。サイヤ人は戦闘種族だぞな、サイヤ人は戦闘種族だ、舐めるなよーの顔です。めちゃくちゃいい。本当にかっこいい。やばいね、ちょっとね。マジ興奮するんだけど。で、サイズ感もですね、従来のベジータよりも多少はちっちゃくなってて、で、結構気になる部分としては、まあ、この仕様は今まで通りとはまた違うんですよ。ちょっと付き方が違うんですけど、それよりもやっぱ一番気になったこの三角筋のでかさね。なんかね、ちょっと、ね、異常に三角筋が大きい気がするんだよね。だからこう立たせた時の多分、アニメ原作のこの肩の感じを表現したかったんだと思うんですけど、フィギュア的にはちょっとあんまりにも三角筋が大きすぎるんじゃないかなっていう風には思ってます。それ以外は別にいいと思います。で、もう一個欲を言うなれば、ここの、ま、すだれじゃないけど、こういう横のやつと、尻尾を取り付けれるようなギミックがあれば、サイヤ人襲来編を、サイヤ人編の時のベジータの表現もできて、なおかつこの顔のクオリティで、遊べたんじゃないかな、とは思っております。とにかく顔がいい。このスカウター取り外しでね、この耳がこう、あらがくぼんでるんですけど、スカウターを取り外して、変化させることができる。で、腕組みパーツも、今まではこのですね、ベジータって言ったらこの二の腕のロールから外して差し込むスタンスだったんですけど、今回この肩、この三角筋の部分からこう引っ張り出して、こうジョイントするような形になるそうです。で、やっぱいろんなロックチャラさんの動画でもそうですけど、いろんな人の動画を見たんですけど、まあまあタイトで結構窮屈な印象でした。で、腕組みさせるときは破損に注意した方がいいかもしれないです。まあ今までのベジータよりも、手首パーツは少ない気はしますが、来月だったかな、ちょっと先に出るキュイ。キュイ。わかりますか？キュイ。最初はベジータと戦闘力が同じぐらいだと言われてたんですけど、ベジータは地球でね、悟空たちと戦って、戦うことによって得た木の探り方だったりとか、木のコントロールを覚えて、で、キュウイよりも明らかに強くなってたと。で、キュウイが現れて、ベジータを、フリーザがベジータを抹殺するのは、キュウイでいいだろうと。まあ、同じぐらいだし、どうにかなるやろうって言ってたら、もう、ベジータが瞬殺ね。その時に出た言葉が有名な、汚ねえ花火だ。クオリティが低い。モノマネのクオリティが低いんですけど、キュウイをベコーってね、吹っ飛ばして、でまさかのプレミアムバンダイで来月あたりに発売されます。ちょっとそれはね、キュイにちょっと 5,6,000円かけるのはちょっとなーって思って、お見送りしてるような感じには
なるかもしれないです。まあでも僕はこのベジータでめちゃくちゃ満足してるので、早速、おもしゃの方を取っていきたいと思います。レッツゴー。だったでしょうか。ベジータ24000の戦闘力です。このベジータを買うためにぶっちゃけ、ドドリアさんザーボンさんを手に入れました。戦わせたかったからです、おもしゃとして。はい。でナメック星編はできるだけ集めたいなとは思ってます。9位はちょっと分かりませんけどね。来年の2月かな、来年の2月には、この後の戦闘服のベジータが出ます。こちらね、こういう泣き顔だったりとか、ジースをね倒した時のこういうカットだったりとかも表現できるし、居眠りのねこのこうねポルーンが出された時にこう居眠りしてこう下も寝てた、あいあの野郎どうえ出し抜きやがってみたいな、ああいうシーンも、撮れたりするので、あとねフリーザ第一形態とのこう戦闘シーンも、再現できるかなと思ってますので、ぜひぜひというか購入決定かなというふうに思っております。以上になります。最後まで見ていただきありがとうございました。それではまたの動画でお会いしましょう。